人類始祖アダムとエヴァの堕落によって人類はサタンの主観権へと落ちた。愛する我が子を失った神様は堕落直後のアダム家庭から復帰の摂理を始められたが、それは失った位置と状態を復帰させるため復帰の条件を立てさせようとする桃源復帰の道であった。一方この世の神サタンとなった天使長ルーシェルは絶えずその条件を奪おうと中心人物を誘惑し、神様の摂理を妨害するようになった。神様の摂理はアダム家庭、ノア家庭とサタンの侵入を受け、摂理は3次目の摂理としてノアから400年の時を経てアブラハムの家庭へと移行されたのであった。アブラムよ、恐れることはありません。私たちは天使です。神様はあなたにある使命を授けようとされています。それを伝えに来ました。それで神様の御心とは？あなたは国を出て親族と別れ、父の家を離れて神様の示す地へと行きなさい。神様はあなたを大いなる国民とし、あなたを祝福し、あなたの名を大きくされるでしょう。あなたは祝福のもといとなるのです。地のすべてのものはあなたによって祝福されるでしょう。このアブラムがなんと恐れ多い。私は神様が言われるところならどこへでも参ります。故郷も家も地位も名誉も惜しむことなく全てを置いて私は参ります。その心を忘れず、どんなことにも精精を尽くしてください。アブラムとその一行は神様の示すままカナンの地を目指し進んだ。アブラムはよく決心しましたね。ああ、アブラムは偶像賞テラの長子として生まれた。本来ならサタンが最も愛する立場、富も地位も名誉も持っていた。その彼が国を捨て、家を捨て、安楽な将来を捨て、今旅立った。神様の立てた自子であるアベル、ハムをサタンが奪っていったので、サタンの一番愛する立場にいるものを神様も証明し奪ったのですね。ああ、バカな男だ。あなたは恐れている。この世の喜びとなるものを全て捨てて神様の御胸の前に立ち上がったアブラムのことを。誰が恐れるものか。それよりお前たちの方が恐れているのではないのか。ノアから400年、神にお前たちに一体何ができたというのだ。ただ待ってきた哀れなことだ。そう、神様はただ待ってこられた。忍耐し時が満ちるの。しかしようやくその時が来た。今度こそ復帰の議題は立てられるはずだ。そうかそうか、それは楽しみだな。しかしお前たちも分かっているだろう。アダムの家庭、ノアの家庭、そしてこのアブラムの家庭で3度目の設備だ。これに失敗すれば次はないぞ。もう二度とこの世界に干渉はさせない。すべては私のものだ。それでは楽しみに見せてもらおうとしよネゲブの地に進んだアブラムたちを飢饉が襲った。
このままではみんな飢えて死んでしまうわ。やっぱりウルへ戻った方が。サライ、私たちがウルを出たのは神様の御心だ。神様は必ず守ってくださる。一体どうしたら。アブラム、アブラム、心配してはいけません。あなた方はエジプトへ下りなさい。エジプトへ？エジプトに行けば飢餓から逃れることができます。そしてその地に神様の御心があるのです。あなたはエジプトに入ったならば、あなたとあなたの妻サライは兄弟だと告げるのです。あなた方が夫婦だと知れば、エジプトの王パロはそのことのためにあなたを殺すかもしれません。しかし兄弟だと告げればあなたは生かされるでしょう。しかしそんなことをすればサライはパロに召し入れられてしまうのでは。私はサライを愛しています。サライをめとられるとすれば私も死んだも同然です。アブラムよ、神様はあなたを祝福のもとへとするとおっしゃいました。あなたはただ神様を信じるのです。しかしあなた、どうしたの？そう言われたんだ。そう。神様は何があってもあなたを生かし、あなたの血統を祝福されようとしているのね。しかしお前を失えば私にどうして血統が残るというの？そうだアブラム、こんな馬鹿げた話があるか。やめておけ。サライ、お前はいいのか？神の声に従えばお前がどんな目に遭うか考えるんだ。あなた、私もあなたのことを心から愛してるわ。だからこそ私は神様の声に従うわ。この命をかけてあなたとあなたの血統を守ってみせる。サライ、ウルから参りましたアブラムです。何が欲しい？私たちは飢えております。家族の者や使いの者たちに与える食べ物と水を与えていただけませんでしょうか。そこの女、顔を上げよう。ほう、この女はお前の妻か？いえ、サライは私の妹です。サライ、間違いないな。私はアブラムの妹です。よし、お前たちを歓迎しよう。さあ皆の者、今夜は宴だ。
アブラムよ、欲しいものは何でも与えてやろう。何でも言うがいい。それにしてもサライは美しい。お前は幸せ者だ。このように美しい妹を持ったおかげで何一つ不自由することはない。私の家にな。どうだサライ、エジプトは気に入ったか？ここにいればお前の欲しいものは何でも手に入るぞ。はい、私もここが気に入りました。そうかサライ、お前は話のわかる女だ。でもお願いがあります。なんだ？私の兄アブラムの命を保証してくださいますか？わかった、約束しよう。お前のためなら何でもしてやるぞ。いいのかアブラム、愛する妻を奪われてパロの手ごめにされるんだぞ。今ならまだ間に合う。妻を奪い取ってこい。この命をかけてあなたとあなたの血統を守ってみせる。神様、どうかサライをお守りください。いいのかサライ、愛してもいない男の手に落ちるんだぞ。神がなぜお前にそんなことをさせるんだ。さあサライ、神の御言葉を破って早く愛するアブラムのところへ戻れ。神様、私はこの命も厭いません。ですから愛する我が夫アブラムとその血統を祝福してください。アロー、何をしている。早くサライを奪い取ってしまえ。そしてアブラムの血統を汚せ。サライ、なんだこれは。パロよ、サライとアブラムは夫婦です。あなたがもしサライに触れるならば、この家には疫病が広がり、あなたの血は絶えるでしょう。パロ様、大変です。原因不明の疫病でうちの者がみんな倒れてます。パロ様、アブラム、お前は何ということをしてくれたのだ。なぜサライが妻であることを告げなかった。パロは疫病を恐れ、すべての持ち物を持たせアブラムとサライを送り去らせた。これはアダム家庭を象徴的に桃源復帰したものであった。すなわちアダムとエバが未完成期において兄と妹のような立場にあった時、天使長ルーシェルがエバを誘惑し、エバも死を覚悟して神様の御言葉を不信し堕落した。さらにエバはアダムまで堕落へと導き、結果人類と万物世界のすべてがサタンの主観下に落ちた。だがアブラムはサタンの実態であるパロに妻サライを兄と妹の立場で差し出し、サライも死を覚悟して神様の御言葉を信じ従うことでアブラムを守ったのである。この条件により天はパロを疫病によって討ち、彼らは家族と多くの財物を携えてエジプトを出たのであった。これで象徴的だが、アブラムはアダムの立場を桃源復帰した。次はノアの家庭の桃源復帰、
象徴現在も必ず勝利する。神様の御言葉の前には、自らの命も愛する者も惜しまない彼らの信仰をあなたは残悔できない。うるさい奴らだ。少しばかり勝利したからといって次を見ているがいい。私は見逃さないぞ、堕落人間の心の隙を。簡単には勝利させはしない。アブラム、天使ミカエル、ガブリエル、あなたは3歳の雌牛と雌ヤギ、お羊、そして山鳩と家鳩のヒナを祭壇に捧げてください。ただしそれらを必ず2つに裂いて捧げてください。私はエジプトで神様の技を見ました。私にできないことはありません。最後まで生死を尽くすのですよ。この3つの象徴的な供え物は3段階の成長過程を通じて完成する天中を象徴するものであった。すなわち鳩は蘇生、羊は調整、雌牛は完成を象徴していた。これらを一つの祭壇に乗せ献祭したのは、アダムの立場であるアブラムを中心として蘇生のアダム、調整のノア、完成のアブラハムというように、身胸から見て3代にわたって桃源復帰しようとした重的な摂理を一時に大的に桃源復帰して、全復帰摂理を一度に完成させようという御心を象徴的に表示されたものであった。あとはあとだけか。アブラム、疲れただろう。お前は立派だ。神の前には愛する妻さえ惜しまなかった。お前にできないことはないはずだ。鳩くらいいつでも避けるだろう。さあ、少し休め。休んでからお前の好きな時に咲けばいい。少し休んでからとするか。日が落ちてしまう。あっち行け。アブラム、あともう遅いのです。あなたは時を失いました。なぜ鳩を裂かなかったのです。少し休んでからやるつもりだ。神様を信じるならば、最初から最後まで変わらぬ心で生死を尽くさなければなりません。妻サライの時にはあなたはあれほど深刻に祈り、生死を捧げたではないですか。あなたの献祭はノアの心情の機台の上に立っていました。ノアは120年変わらぬ心で箱舟を作り続けました。その機台の上に立ったあなたは、どんな小さなことにも変わらぬ生死を捧げるべきでした。二つに裂くことは善と悪とを分けることを意味しています。堕落によって善悪の母体となったアダムを善悪の表示体としてアベルとカインに分立したように、またノアの時40日洪水で善と悪とに分立されたように、あなたはこれらを裂くことで善悪を分立しなければなりませんでした。それは同時にサタンの主観下にある被造世界から全死刑の世界を分立する意味を持ち、死亡の血を流すことによってサタンとの血縁関係を性別する意味を持っていたのです。もう一度やり直しますから。神様は善の根本である聖なる方で、神様は善なるもの、
聖なるものにしか相対することができません。あなた自身が裂かれず、供え物も裂かれなかったため、全てはサタンの所有であることを表したのです。あなたの子孫はエジプトに入り、400年の間苦しむでしょう。待ってください。なんということだ。私は何ということをしてしまったのだ。どうして堕落人間は神様の御心がわからないんだ。妖精、神様が泣かれるだけだ。堕落人間とは面白いものだ。命を懸けて神への信仰を見せたかと思えば、わずかな油断で鳩すら咲くことができない。これで全ては私のものだ。まだだ。何？アブラムの家庭は第3次目の摂理。算数は完成数だ。神様にはこの摂理を完成すべき原理的条件がある。確かに供え物の摂理は失敗したが、もし彼がより以上の桃源条件を立てるとすれば、あなたは残訴できないはずだ。より以上？それはよほどのものでなければ私は認めないぜ。当然だ。彼に子を授ける。彼がその愛する我が子を捧げるとすればどうだ。あなたはアダムとカイン2代にわたって奪っていった。神の側でも2代にわたって摂理することができるはずだ。アブラムは象徴検査に成功したアベルとノアの心情の基台の上で召された。彼らが立てた心情の基台は3つの供え物を奪われたくらいでは消せないはずだ。よかろう。ではアブラムがその彼らを超える条件を備えることができれば認めてやろう。だがお前たち本当に勝利できると思っているのか？アダムの家庭も失敗した。ノアの家庭も失敗した。できなければ今度こそ終わりだ。では彼に子を授けることを認めるというんだな。簡単にはさせない。一度失敗しているんだからな。どうせならアブラムが愛しくてたまらない子にしてもらおう。サライは年を重ね子を産めない体になるまで子を宿すことを認めないぞ。いいだろう。こうしてサライには子ができず、やがてアブラムはサライの勧めによりサライの使い目ハガルとの間に子を設け、イシマエルと名付けられた。そして歳月は流れた。あなた、神様はもう私の名を呼んではくれないのだろうか。アブラム、ミカエル、ガブリエル。神様が再びあなたの名を呼ばれました。しかしその名はアブラムではなくアブラハムです。あなたはこれからアブラハムと名乗りなさい。アブラハム。サライよ、あなたの名もこれからはサラと名乗りなさい。神様はあなたに男の子を授けられます。私も年を取りました。今さら子供など産めるのでしょうか。サラよ、疑ってはいけません。あなた方が神様に信仰を立てるならば、神様は答えてくださいます。あなたは男の子を産み、その子をイサクと名付けるのです。信じます。神様が示す道をどんなことがあっても行くのですよ。再び神様に呼ばれたアブラハムは甥ロトのいるソドムへ向かった。しかしそこは淫乱と罪に満ちていたため、
天から異様と火が降り注ぎ、ゴモラの町とともにことごとく滅ぼされた。アブラハムはこの災いから逃れ、ロトもまた逃れることを許されたが、決して後ろを振り返ってはならないという神様の指示をロトの妻は守れず、後ろを振り返り潮の柱となった。このことの後、神様の指示でゲラルへと移り、ゲラルの王アビメレクのもとで再び兄と妹であると告げた。サラを召し入れようとしたアビメレクは、サラに触れる前に眠りにつき、夢の中で真相を知らされ、恐れたアビメレクは多くの財物を携えアブラハムとサラを送り出した。これはアブラハムが再び象徴献祭を捧げる立場に立つため、パロの時と同様アダム家庭を復帰する象徴的な桃源条件を立てたのである。この摂理に再び勝利した希代の上で、やがてイサクが誕生した。ただいま。おかえりなさい。おかえりイサク。お父さんのお手伝いはしっかりできた？お手伝いなんてもんじゃないさ。まだまだ。神様の前にはせいぜいが足りないよ。神様はせいぜいのあるものしか取られないんでしょ、お父さん。ああ、その通りだ。さあ、食事の準備ができてるから手を洗ってきなさい。うん。本当にあの子はいい子だ。我が子ながらそう思うよ。まさに神様の子だ。あの子の成長を見ることが何よりの幸せだわ。どうだ、見てみろ、あのアブラハムとサラの顔を。イサクが可愛くて仕方がないようだぞ。現にアブラハムは神への信仰よりもイサクへの愛の方が強くなっているのではないか。あの子を差し出すことができるのか。彼は悔い改めた。だからこそイサクを得ることができた。必ずやり遂げる。鳩さえ避けなかった男がか。あの時とは違う。父さん。おー、イサク。父さんの刀研いどいたよ。おー、どれどれ。おー、よく磨けてるじゃないか。じゃあラクダに餌やってくるね。おお、頼んだぞ。うん。アブラハム。おう。また神様からのお告げでしょうか。今私はイサクを授かり感謝しております。一日も早く神様にこの恵みをお返ししたかったので。神様があなたからの祭物を必要としています。言われた通りに行います。何を望まれているのですか。それはとても難しいものです。神様がおっしゃる通りにします。何でも命じてください。あなたの最も尊く思うイサクを捧げてください。何と言われましたか。あなたの子イサクを祭物として捧げるのです。そんな。必ずやり遂げてください。そんな。神様がそんなことを。ただいま。
父さん、何か心配事？何かあるならこの僕にも教えてよ。できることは何でもするから。神様が祭物を捧げようとおっしゃった。え？じゃあ急いで捧げなくちゃ。どうして神様の声に従わないの？イサクよ、ここで捧げるのではなく遠い山の上で捧げるのだ。なら余計に急がなくちゃ。早く行こう。お父さん、僕出発の準備してくるね。あなた、言ってください。あの子は産めるはずのない私に神様がくださった子です。あの子は神様の子なんです。神様が戻せと言われるのでしたらそのようにしましょう。サラ。父さん、早く。ああ。こうしてアブラハムはイサクを連れモリア山へと向かった。アブラハム、何をしている？イサクが可愛いんだろう。どれほど愛情を注いできたか私は知ってるぞ。イサクを失って生きていけるのか？神様はなぜこんなことをさせるのだろう。私の一度の失敗を恨んでいるのだろうか。お父さん、どうしたの？何でもない。神は無慈悲だ。よりによって我が子を殺せとは。俺のどこが善なのだ。子を殺す親がどこに。アブラハム、さあ戻れ。そうすればまた愛する家族との幸せな日々が待っているぞ。アブラハム、忘れてはいけない。あなたが恐れずサラを差し出した時、神様は守ってくださった。神様は何よりも人類を、アブラハム、あなたを愛している。あなたが自分を愛する以上に神様を愛し、自分が愛する者を愛する以上に神様を愛せば、神様はそれ以上に愛してくださることができるんだ。お父さん、木と焚き木はあるけど、反対の子羊はどこにあるの？神様が自ら備えてくださるはずだ。ここだ。ここで備えるのだ。神様、苦しみで心が狂いそうです。我が子を失う親の心は張り裂けるばかりです。どうか私の命を代わりとしてはもらえないのですか？そうだ、アブラハム。我が子を捧げるような真似を神がなぜさせるんだ。神の声より私の声を聞け。さあ、イサクを連れてサラのもとへ戻れ。イサク、今の言葉の意味が分かっただろう。お前は殺されるんだ。嫌だと言って逃げるがいい。アブラハム、ためらうな。自分に死を裂くんだ。イ
サク、父と一つになるんだ。どうせ苦しみが続くだけだ。やめてしまえ。お父さん、神様がイサクを捧げようと言われたんでしょ。お父さんの心配そうな顔を見て分かったよ。イサクよ、お前を何よりも愛している。しかし今まで神様は私と家族を導いてくださった。どれだけの恵みをいただいただろうか。今神様がお前を捧げようというならば、私も死のう。そして御心を果たそう。神様が僕を祭物としてお選びになったことに僕はとても感謝してるよ。お父さん、何の心配もないよ。神様に捧げるものは良いものでしょ。僕は幸せだよ。アブラハムよせ。何をしようとしてるとか分かってるのか。アブラハム。神様、神様、私の祭物をお受けください。アブラハムよ、手を止めなさい。この子に何もしてはいけません。あなたがあなたの愛する子、一人子でさえ神様の前に惜しまないことを神様が見られました。あなたが神様を恐れるものであることを神様は今知られました。あなたはすでに裂かれ、イサクもまた裂かれました。あなた方は身胸を中心として一つになりました。イサクよ、あなたは父と一つとなって死んだ立場からよみがえりました。父の失敗を共に桃源復帰し、サタンを分立したのです。神様が備えた祭物を捧げてください。こうしてアブラハムとイサクは身胸を中心として一体不可分の立場に立ち、アブラハムの使命はイサクに移され、イサクを中心として象徴検裁に勝利し、信仰時代を桃源復帰した。一見無慈悲に見える摂理の中に、何としてもサタンを分裂し、復帰の道を勝利させようとする神様の悲壮なる決意が込められていた。我が子を失う悲しみの中で、自分を愛する以上に神様を愛する立場に立った時、サタンが分裂され、神様の役事が起きたのである。この議題の上で、アダム家庭におけるアベル・カインを中心とする実体議題の桃源復帰を、イサクの息子であるヤコブとエソを中心として、神様の摂理は受け継がれていくのであった。